まことに息を吹き返したのですね。流陰の力、この目でしかと見ることになるとは。何者だ？エマと言います。去るお方に仕えるクス氏です。去るお方とは？すみませぬが、主の命にて明かせません。ただあなたを助けよと。そう、真ですが、私は主の命を果たさねばならぬのです。あなたが持っている薬水の瓢箪、それは薬師として。この瓢箪、お主が作ったというのか？はい、元は九郎様のためにあなたが譲り受けていたのですね。気づいているかもしれませんが、この瓢箪の薬水はおのずと湧き出します。尽きたとて、少し休めばまた満ちるでしょう。クス氏としての助けとは？瓢箪の種をお持ちください。種だと？はい、薬水は瓢箪の種より湧き出します。新たな種を加えれば薬水の傘が増すでしょう。手に入れたら持ってきてください。わかった。一つ頼みがあります。なんだ？少し顔を見せてください。何？白いあざ、これは生まれつきですか？いや。ならば流飲を受けた者に現れるということか。あるいは兆しか。もう良いか？ああ、十分です。無礼をしました。すみませぬ。ではまた。わしは仏を、ほら、お前さんはお前さんで好きにしな。お前さんを拾ってから随分経つが、主の主はまだ生きておるぞ。アシナの城で囚われとなっている。だがすぐにもその血を利用されちまうだろう。お前さんを見れば、その価値は十分にあろうというものじゃ。そいつは、忍び義手。石腕の狼には、おあつらえ向きの牙じゃろうて。任務を見つけたら、わしのところに持ってくるがいい。忍び義手に仕込んでやる。そうすりゃ、その義手のありがたみがわかるじゃろうさ。流飲、そう呼ばれる特別な血があるという。主の主は、ゆえにお前さんもそうじゃが、この荒れ寺にはおかしな客がまあまあ訪れる。寺を出て右手の広場にもそうした者が一人おる。妙なことになっておる者同士、気が合うかもしれんな。
Thank you.